こんにちは。みんなは丸にが倒せなかったり納豆の美味しい食べ方について悩んだりしていないかな。そんなあなたにおすすめの商品がこちらの祝祭のナタとバックラーだよ。このバックラーがあればマレニアの攻撃は簡単にパリできるし、祝祭のナタは振りが早いのでパリしたら2回殴れるよ。さらにこのナタは使いやすいだけでなく1回殴るごとにルーンが10円もらえるスーパーなナイス武器だよ。機器を密着してた数点にパリボタンを押すといい感じにパリできるよ。左ステップ切りは剣を振りかぶったらボタンを押すといい感じだよ。3回パリするとダウンするので致命の一撃をするよ。イエイイエイだよ。ナタには1000人の演劇をあらかじめつけておいて起き上がりに演劇と高攻撃で出る追加攻撃をしたら通常攻撃で殴るよ。左ステップ切りは振りかぶったらパリして1回殴るよ。水上ラグが飛んだら一瞬だけ11時方向に走った後まっすぐ前12時方向に走ってそれ組み合わせて12時にローリングしてすぐ6時にローリングするよ。2段目に合わせて3時方向にローリングしたら4時方向にスティックを倒して相手が避けられるよ。避けたらジャンプ攻撃してのけつっていくのでさらに通常攻撃をするよ。攻撃するときは一発ずつ様子を見ながら殴ってのけつをってからもう1回殴ってそうじゃないなら殴らつよけたりするといい感じかもだよ。殴るとたまにルールしながら逃げるので追っかけてってジャンプ強攻撃して右ステップ切りの軽量なら後ろに避けてそのまま後ろに歩くとガチャガチャたのでパリするよ。3回パリするとダウンするので致命の一撃をするよ。イエイイエイだよ。起き上がりは左手武器を切り替えてバックラーからすでにして演劇とその追加攻撃をしたら回復で左手をバックラーに戻して通常攻撃をするよ。左ステップ切りをパリして近づいて1回殴るよ。右ステップ切りを左ステップ切りより出が速くて殴ってる時に出されるとパリできないので後ろに避けてそのまま歩って下がって逃げるよ。月は着地の直前あたりにパリボタンを押して左ステップ切りを振りかぶったあたりで押すといい感じにパリできるよ。3回パリしてダウンしたので致命の一撃だよ。イエイイエイだよ。起き上がりに殴ることによって嬉しい気持ちになれるしついでにヒットポイントも減らせるので演劇と追加攻撃をしてその後通常攻撃をしたら後半戦に入ったよ。ハッピーだよ。後半戦スタートだよ。最初は確定で鼻アタックなのでロックオンを外してまっすぐ前にランダッシュすれば当たるのよ。この輪っは全体的に赤いので目が痛くならないように部屋を明るくしてテレビの前から離れても主張するといいよ。テレビを明るくして部屋から離れたら輪っの攻撃判定がなくなるまで暇だし SP を回復させておくよ。鼻の色が薄くなってきてマレリアの羽が動いたあたりで輪の攻撃判定がなくなるのでダッシュで近寄ってジャンプ攻撃をするよ。ジャンプ攻撃できるなのでもう1回殴って左ステップ切りがかかるのでパリして通常攻撃するよ。後半戦のこの人はこんな感じによく飛び上がってカメラがぶつかるので飛んだら少し後ろに歩いてカメラの軌道を修正して降りてくるのに合わせて前ローリングするといいよ。後ろに回って殴ったらひるんでたのでもう1回殴ったら蹴りが来たので前ローリングでよく追加ジャンプしたらカメラがぶつからないように少し下がってから前ローリングでよくて壁攻撃するよ。左ステップ切りは前半と同じなのでパリして殴るよ。右ステップ切りは前半と同じなので後ろローリングでよけたら後ろに歩いてその後の家切りをすかして突きが来たのでパリするよ。3回パリしてダウンしたので致命の一撃だよ。イエイイエイだよ。イエイイエイだよ。致命の一撃をすると楽しい気持ちになるし起き上がりに演劇と追加攻撃して通常攻撃することで気分が頂点になるのですよ。鼻アタックはロックオンを外してまっすぐ前に走ってもいいしロックオンをしたまま前に走ってカメラがグリンってなったら後ろに走る感じにしても抜けられるよ。その日の気分によって避け方を変えてみたりお刺身を食べたい時はロックオンを外したり飲みたを歌いたい時はロックオンをしたままにしたりその心の赴くままに避けるといいよ。穴が薄くなってこの人の羽が動き出したあたりで攻撃判定がなくなるのでジャンプ強攻撃して抜け取っていくので通常攻撃するよ。殴った時にしてくるこの蹴りは後半戦に追加される技で普通に出す蹴りと違って速い回転蹴りの犠牲がないので前に避ければ殴りチャンスになるよ。追加ジャンプしたら少し後ろに下がってから前ローリングして壁攻撃と通常攻撃して左ステップ切りをパリして通常攻撃するよ。水上ランドは一瞬だけ11時方向に走ってすぐ12時方向にダッシュして射撃に合わせて12時ローリングの後すぐ6時ローリングして2段目に合わせて3時ローリングの後6時方向に歩けば OK だよ。避けたらジャンプ強攻撃で殴って右ステップ切りは後ろローリングで避けたら軽量ならそのまま後ろに歩ってればその後の攻撃は当たらないよ。チャカチャカのスティックを前に倒しながらパリボタンを押すと成功しやすいよ。左ステップ切りをパリしてダウンしてハッピーなので致命の一撃をするよ。イエイイエイだよ。レベル1でも今回ご紹介したこの祝祭の中とバックラーがあればこんなに簡単に倒すことができるしルーンも470円も多くもらえたよ。納豆はメカブとネギをみじん切りにしたやつとワインとわさびを入れて同様にいっぱいかけて混ぜてご飯に